こんにちは。はい、こんにちは。FM ギノワンをお聞きの皆さん、そしてギノワン市トロピカルビーチでお遊びの皆さん、せーの、こんにちは。こんにちは。わーい。FM ギノワン、毎週金曜日サザンブリーズ担当の神田智樹と、はい、吉本沖縄芸人マルキョビル母ちゃんと翔ちゃんです。ありがとうございます。すごい。あ、ありがとうございます。手も振っていただいて、はい。誰も振ってねえよ。誰も振ってねえよ。振ってないですね。さあ、ちょっと、わたわたしましたけど。すいません、びっくりした俺。そうですよね。もっと時間あると思ったら、めっちゃ走ってきたから今。こんな短い距離でしたけど、いい運動になったんじゃないかな。ちょっとハーハーしてますね。大丈夫ですか。一旦深呼吸しましょうか。はい。いや、もう。いや、ラジオで深呼吸するって聞いたことないよ、みんなが。そうです。いや、いいでしょ。いいですか。いやー、あのね、ちょっと秋を感じますね。感じますね、本当に。この、なんだろう、ちょっと涼しくなってきたじゃないですか。ちょっとなんでこんなニヤニヤしてるんですか。いや、なんかね、もうちょっと海が、ちょっと人が、海からこの、なんて言うんだろう、人がいなくなっていくって感じ。ね、徐々にね、ちょっと。うん、すごいちょっと寂しくなるなと思いまして。はい、そうですね。朝晩も結構冷えますしね、意外とね。行ったらもうちょっと、なんだろう、エアコンとかもつけないでも寝れるようになってきて。そうですね。本当に涼しくなってきた。すこぶる体調がいいです、本当に。エアコンつけないおかげで。あ、そうですね。ちょっとエアコンには負けちゃうタイプですね。はい。もうツイキャスの方でもね、もうバンバン来てますよ。こんにちは。こんにちは。はい。こんにちはっす。こんにちはっす。チャラい系ですね、チャラい系。チャラい AKB ファンさんがね。チャラい AKB ファンさん、こんにちはっす。ヘイヘイ、たまちゃん、マルキョの二人、こんちぃーすって言ってますね。こんちぃーす。はい、ありがとうございます。おはようございます。お疲れ様です。今日も、イエーイ。お願いします。いや、あのね、昨日、何の日だったか、わかります？昨日は国民の日ですよね。違うよ、29日だろ。あ、そっか。昨日は体育の日。うん、じゃないですよ。22日か、昨日。そう、昨日22日。あれだ。何でしょう。なんかね、春夏秋冬の日みたいな感じで。あの、昨日はですね、秋分の日と言いました。まあ、いわゆる節句なんですよね。節句。そうそう、季節の、あの、区切り目、変わり目。なるほど、なるほど。節句なんですけど、昨日で、ちょうど、お昼の長さと夜の長さが、同じぐらいだったんですよ。へー。で、今日からは徐々に夜の長さの方が長くなっていくということで、本当に、じゃあちょっと、夜が来るのが早くなる。そうそうそう。本当に秋なんですよ。わあ、寂しい時期になってきましたね。ちょっとね、なんでしょう、黄昏る時期といいますか。センチメンタルになりますね。今の気温いいですからね。ね、本当にね、ちょっと、ちょっと、あの、運動とかね、しやすくなってきますね。本当ですよ。だから、あの、やっぱ、先週、今週あたりで運動会をやる学校が多いみたいですね。うん。おー、この、熱中症対策といいますか、なんか時期ずらし、あれ？もともと9月か？あ、10月だ。10月か、運動会って。10月とか、あるかな。運動会かも。はい、そうですね。うわー。なんか思い出の運動会のなんかエピソードとかあります？え、ありますね。僕、この相方の翔平くんとは、中学校から一緒なので、小学校は違うんですけれども、小6、僕なんかの小学校は、小学校6年生、大体沖縄県の運動会、そうかわかんないですけど、エースアースるんですよね、小学校6年生は。最後に。全部で。そう。で、僕なんか、で、めちゃくちゃそのエースアースるときに雨が降って。ああ。運動会あるあるだよな、本当にな。そう。でも、この雨に打たれながらエースアーをしてたんですよね。ああ、かっこいいなーと思って自分で。あの、雨に打たれてエースアースるのかっこいいなーって。そうそうそう。かっこいいなーって言って。うん、やってたんですけれども。本当に。うん。いや、でも太鼓とか濡れちゃダメじゃないですか。そうなんですよ。うん、ダメ。だからね、なんかビニール袋に入れて、なんかバンバン叩いてましたね。やってた、なんか雨に濡れてもいいようにみたいな。そうですね。雨対策。やりよった、うん。やりよった。やりよったやつさ。やっぱあれですか、ミルクムナリとか。あ、ミルクムナリ、そう。やりました。ミルクムナリ、もうこれはもう本当に今は忘れてるんですけれども。踊りよった。踊りよった。あの時。あの時の僕は。踊りよった。踊りよった。イケメンだった。イケメンだったな。まあなんかね、あの、ああいうなんか運動会とか、体育祭とか、文化祭とか、あの時期が終わったあたりから、なんかわかんないけど、周りがね、カップルとかできてる。あ、なんだば、マジで。ねえ。あ、わかる。
わかります。ああ、わかるわかる。でね、まあこれもまたちょっとあの小学校中学校またあの人はい、はい、こんがらがっちゃうんですけど、やっぱあれですよね。この運動会が終わった後は、うん、修学旅行。修学旅行前にはそう、うん、やっぱり。あるよな。ねえ、なんかね、ちょっとできてます。修、うん、学旅行当日にできたり、修、うん、学旅行直前にね、うん、できたりね。なるほどね。俺、あれが嫌でしたね。何でしょう。リレーってあるじゃないですか。うんうんうん、うん。この、まあ、最初小学校低学年はかけっこっすけど、うん、高学年なんて言ったら、このみんなでバトンを渡してリレー繋いでいくわけですよ。あ、そうね、うん、これでさ、この抜かれてる、もともと1位とか2位だったやつが、うん、この後ろからめちゃくちゃ速いやつが走ってきて、うん、この、抜いていくときあるじゃないですか。ありますね。この抜いていくやつはヒーローっすよ、クラスで。まあまあまあ。抜かれたやつの気持ち、うん、これどん底ですから、本当に。じゃあ、まあね、そう、リードしてて、うん、これだから全部のクラスで決めてほしいわ。何番と何番にはこのクラスで一番速いやつを走らすとか、2番目に速いやつを走らすとか。いやでもそれ戦略じゃないですか。そう、でもだからそれが運動会なのか。そうですよ、それが運動会ですよ。ああ、なるほどね。落とし落とされるのが運動会。そうそうそう、そういうのをちょっとね、学んでいくというか。なるほど。そういう学び方なんだね、運動会には。ありますよ、ありますよ。なるほどね。そうよ、結構考えてましたよ。ね、まあいいですね。そうそう、この運動会の時期もあり、うん、そして修学旅行もあり、うん、もう徐々に秋も深まっていくんですけども、はい、まあサザンブリーズそして FM ギノワもね、うん、ちょっとね、そろそろあと1ヶ月ぐらいでトロピカルビーチからの放送も終わってしまうんですけど、あら残念。まあそれまで目いっぱい皆さんとのこの交流を楽しみたいと本当ですよ、うん、思いますので。あんまり誰だみたいな顔はしないでもらっていいですか、すいませんね。うん、そうそうそう、全然知らない人とかに手振ったりするんですけど、気持ちよく振り返していただくとね。こんにちは。こんにちは。ありがとうございます。そう、こんな感じでね、うん、気持ちよく。あ、わー。挨拶してもらえると、とても嬉しいですね。ありがとうございます。はい、うん。ということで、では、早速ですが、曲を一曲お届けしたいと思います。はい。あのね、昨日、あ、うん、ちょっとあんま曲と関係ないかもしれないんですけど、あ、もう昨日またまたちょっと遅れましたけど、はい、君の名はを見てきて、あ、うん、よかったです。めちゃくちゃ見たあれ。よかったでしょう。よかった、よかった。そう、でしょう。あの、お前見たもんな、君の名はな。そうそう、うん、見たもん。見た。あ、見たもん。どういう間違いしてる。今さっきまであのポケモン GO やってたから。メタモンって言っちゃったんでね。全然違いますよ、みんな。なるほど、そうなんですね。うんうん、だから、私、あの、ラッドウィンプスとか、音楽自体が結構好きなので、はいはい、ラッドウィンプスさんが、うん、この君の名はの劇中歌を、はい、ほとんどね、やってるんですけど、うん、その、野田洋次郎さんっていうラッドウィンプスの、うん、あの、ボーカルの人がいるんですけど、はい、彼が2年前か3年前のツイッターに、うん、あの、今とても面白いことをやり始めましたみたいな感じで書いてて、でそれを最近あの君の名はが公開した時に自分の投稿をリツイートして、あの時言ってたのは君の名はのことで今ようやくこういう風に形になりましたっていう、そう宣伝をしてて、とってもかっこよかったんですよ。かっけーラドさん、超かっこいいですよね。もうすごいですね。そうそう、この君の名を見ててですね、はい、恥ずかしい思いしたんですよ。ですこのね、流れるじゃないですか、はい、主題歌っていうか、うんうん、劇中歌ね。ずっと、うん、ずっとマンボブチキンマンボブチキンって小声で言ってたんですよ。この曲歌ってるのは。そうそう、マンボブチキンマンボブチキンって言って、うん、でその最後 の、 あの映画のエンディングで、エンディングで、うん、あの主題歌のラドリングスって書いてて、え、バンボーブチキンじゃないのっていう大恥を書いたっていう、うん、知ったかぶりをしたから、ね、ちょっとなんかこのネタバレになっちゃわないように言うと、うん、ちょっとね、いろいろシーンがとっても綺麗なシーンがあって、はい、そのシーンの雰囲気は、はい、ちょっとなんかバンプっぽいかなとか思ってる、あ、したりしましたね。いや、へえじゃないだろ、お前もそう思ってそう思ったんでしょ。そうそうそう思ってそう思ったっておかしいけど、なんかさ、だってさ、もう、うん、なんていうか、普通にもちょっと バンボーブチキンのパクリだよね、ちょっとね。違うよ、違うよ、全然違いますよ。ちょっとね、もう本当にね、もう曲いこう、曲パクリだよ、ね、はい、うん、ましょうね。まあそんな感じで、私はやっぱあの音楽が好きだなというか、あ、なんか変なところから曲すごいですね。
聞いていただきましょうかね、じゃあ。はい。大丈夫ですか、はい、はい、大丈夫です、うん。パクリではないですのでね、おのおのちゃんと皆さん考えて歌ってらっしゃいますので。めっちゃ似てたんだよね、声、うん、とかも。まあ似てる、似てるだけですよ。最初ね、このデビューした時は、うん、ラットがデビューした時は、まあそんな感じでよく、ちょっとね、うん、言われてたりとかもしましたけど。叩かれてもいたんですね。いや、叩かれてはないですよ。なんかちょっと、似てるね、似てる、雰囲気ちょっと似てるね、とか、もう言う方もいらっしゃいましたけど。まあ全然、ラットウィンプスとも、バンプオブチキンとも関係ない、うん、魚もんさんから。どうして関係ない。なんださっきの話。やばそう。これをね伝えたから見てきたよっていうのなるほどね。はいはいはい。では魚もんでシグナルマンです。ビリー開幕。はい。ミノゴンだミノゴン。最初ちょっと皆さんの紹介文みたいなのをプロフィール、はい、紹介して、はい、そこから自己紹介、はい、この時間はサザンブリーズをお届けしております。はい。お願いします。はい、お願いします。ですね、ただいまゲストさんをお招きしているんですけれども、はい、ちょっとね、いろいろな機器を使っているので、
ちょっとこうちゃんにいろいろやってもらってるんですけど、すいませんね、ツイキャスの皆さんなんかの背中が映って申し訳ないです。今日のですね、ゲストさんは素敵なゲストさんなんですけど、誰？エミユラフさんという、はい、わかりました。ちょっとなんかちょっとそういうの撮ってみました。撮ってました、はい。笑み、笑う笑みと、はい、ラフ、笑い、はい、笑顔や笑いに包まれる You、あなたという意味を込めて、うん、ユニット名エミユラフという名前をつけていらっしゃる、ですね、音楽バンドなんて言ったらいいですかね、はい、ユニット、音楽ユニットの、皆さんをお招きしております。よろしくお願いします。そうですね、2011年5月に活動を開始されまして、ね、ジャズやベースにポップやサーフミュージックの親しみやすいサウンドを取り入れたオリジナル曲やカーペンターズやビートルズなどの洋楽曲をジャズ、ソウル、ブラジリアンにアレンジしたアコースティックカバーとオリジナルを中心に東京都内、うん、湘南、うん、横浜などで活動されているそうです。ということで、はい、皆さんから、うん、そろそろね、皆さん生の声を聞きたいと思いますので、ね、はい、自己紹介をよろしくお願いします。どうもこんにちは、エミューラフのボーカル小林ひろいです。はい、ギターの森永達也です。うん、そして、あ、そうだ、これはね、紹介しなきゃいけないんですけど、ツアーサポートは、はい、はい、うん、はい、いただいております。はい、オンパカション金武エソジャー。じゃないでしょ絶対。あのうちなんちゅう。そうなんです。浦添市出身のパーカッショニストなんですけど、はい、はい、はい、金ちゃんさんね、はい、お願いします。よろしくお願いします。はい、この3人で、はい、はい、参りました。ありがとうございます。はい、ですね、うん、皆さんは本日9月23日に宜野湾市にありますカフェユニゾーンさんで、はい、素敵なライブをされるということなんですけれども、はい、これはどのようなライブでしょうか、教えていただけますか。はい、今回12日から沖縄入りしまして、約2週間なんですけど、11日間ライブを毎日やってきたんですが、はいはいはい、ツアーが新しいアルバムのリリースツアーで2枚目のアルバムなんですけど、はいはい、それを持って沖縄から、うん、全国初沖縄から発売して手売りでやってます。すごい、はい、すごい。オフホワイトロードというですね、はい、オフホワイトロードというアルバムですね。沖縄の砂浜の色とかもなんか白っていうかオフホワイトというか、はい、そういうイメージがあって、うん、なるほど。そこをちなんでオフホワイトロードという。そうですね、そんななんかイメージもありますね。なんかあとはなんか自然体な感じとか、明るすぎないとか、なんかこう、うん、なんかフラット、そうフラットな自分たちみたいな。いいですね、そういうイメージのですね、はい、はい、ありがとうございます。うん、9月の12日に沖縄入りされて、はい、そこから、今日まで、はい、沖縄県内各所でいろいろライブ活動などを行われているということなんですけど、はい、今日以外はどのようなところを回って、はい、そうですね、元々もうこの沖縄ツアーも3年目になるんですけれど、あ、そうなんですね。もともとは、はい、もともとファーストアルバムができた時にやっぱり沖縄からで、その時にパーカッショニストの金ちゃんさんのお友達のお手伝いもあって、はい、ね、ジャズクラブとかですね、うん、那覇市内のジャズクラブで何か所かと、あとは皆さんがこうポップスなどでこうアーティストさんが集まるライブハウスですとか、うん、そういうところでちょこちょこやらせていただいて、今回のような結構長い期間は本当に初めてで、はい、そこ、うん、そうですね、もうカフェ、うん、ユニゾンさんもそうですけれども、うん、皆さんがこうお茶しに行ったりとか、うん、お食事に行ったりする場所をちょっとセレクトして、うん、いろんな方々にちょっと触れていただく機会があればということで、なるほどね、そういった場所も含めてライブハウス以外のところでもやらせていただきました。なるほど。
そう 海のすぐ近くで、はい、砂浜にセッティングして、え昨日は海辺の茶屋、浜辺の茶屋、浜辺の茶屋、ちょっと違う、南部の方ですね、南城市ですね、海をバックに、そうなんです、すげえな、ちょっとね夕暮れ時で日が沈む、最高だろうな、めっちゃ気持ちよかったです、夕日ね落ちる、はい、ね、サンセットと言いますか、サンセットライン、それで、うわそうなんです、いいですね、私もねちょっと、はい、もう本当に今回初めて海の際でやらせていただいたんですけど、うわいいだろうな、もう本当に沖縄最高って思いましたね、沖縄最高、本当にもう最高、そこ行きながらね、本当に酒飲みたいですね、僕らは見ながら、私たちはね、ぜひ飲みに来てほしいですね、そういうことも可能なんですか、一応見ながらこの僕お酒、そうですね、もちろんです、もちろんです、あ、なるほど、普通にちょっと軽食をしていただきながら、はい、もう海とステージを見てみたいな、なるほど、どっちも味わっていただくと、軽食といっても本当美味しい、そうなんですね、軽食も、ね、本当に美味しいんです、わかりました、浜辺の皆さん、はい、素晴らしいと思います、はい、やらせていただいております、そして今日はですね、はい、カフェユニゾーンさんで行われるんですけれども、はい、カフェユニゾーンさんのご飯もとっても美味しいですよね、噂はすごい聞いてるんですけど、ところでもユニゾンさんの名前が、うん、お客様含め、うん、同じミュージシャンも、うん、あそこのお店すごいなんですよ、大好評ですね、今日も本当に楽しみ、楽しみなんですよ、まだね僕たちは行ったことないんですけども、あじゃあもう初めてなんです、初めてなんです、なるほど、とっても楽しみにしております、ちなみにGoogle マップでカって言うとカフェリゾン、もうカで出てくるぐらいそのくらい有名な、カーではどうかな、うちなんちゅうがそれは早かったですね、沖縄のこの GPS を使ってたら、はい、買ってたカフェユニゾンで面白いね、ユニゾンさんは、はい、まあ、海もねちょっと遠くに見えるんですけど、ね、そうなんです、それはちょっとなんか、はい、他にも北谷の観覧車とか、はい、基地の方の滑走路のライトだとか、はい、そういうのも見えるの で、またちょっと変わった沖縄の風景を楽しめると思います、うん、あそうなんですね、はい、なんかちょっとね声が入りづらいのかな、マイクをもしできればもうちょっと近づいて、了解しました、このくらいでしょうかね、ラジオに出ると私マイクを食べそうになるって、はい、言われるぐらい結構ただでさえ声が大きいのに近づきすぎるって、はい、でですね、これ笑うとですねすごいんです笑うとものすごいんでちょっと気をつけてくださいね皆さんね、お聞きの皆さん本当に気をつけて、あほら危ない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 、後ろ向いてももうね確かにそういう技をもうそうなんです、はい、では今回はその新しいアルバムをリリースを記念して各所回られているということなんですけれども、まあ先ほどもちょっとお伺いしましたけど、このアルバムに込められたいろいろな思いとかがありましたら教えていただきたいなと思います、はい、そうですね、なんだろう、なんかいつもファーストアルバムからもそうなんですけど、はい、自分たち の, ユニットのコンセプトがこう自然、うん、まあね、空とか海とか、はい、山もそうですし風とかそういうのも全て自然のものをこうイメージしたものなんですけど、自分たちの自然体っていうのもなんかこうイメージして、はい、なんかそのまんまでフラットな感じでいられるっていうことをなんかこう歌詞にしたりとか、そうですね、気取らない、気取らない感じ、そういうものをなんか音楽聴いててもなんか緩く心地よくいられるみたいなちょっとね、隣のゲストの金武勲さんがですね今相当気取った感じになってるんですけど、ありえないぐらいのカメラの意識ですね、はーったカメラ、しかも気取り方がちょっと古いという、それに指輪のせないですね、やっぱりね、見たことない生きり方ですね、なんかそういうのでこうライブとかも本当になんかこうただそこに私たちがいて、はい、皆様がこう普通にこう楽しみながらっていう、なんかあまりこう肩肘張って聞くっていう感じじゃなく、なんかこう自然にこう
サラダとかこう入っていくような感じだったらいいなっていう。あ、いいな、はい、いいこと言いますね。今日どうしたの？たまにはね。あの僕らあの湘南のエリアでラジオ番組をやらせていただいてるんですけど、はい、月に1回生放送、はい、あのこんなにちゃんと喋ってる広瀬さん初めて見ました。相手笑い声しか、そうですよ。大体あっちは笑い声しか聞こえないっていう。なんか拍手って。なんか喋ってて、私はあの後ろでずっと笑い声がする。なるほど。じゃあ今日はちょっと交代してたつもり。感動しました。あの、よそ向きっていう。あ、危ない。危ない。危ないね。笑い出てきましたよ。エリスで出してください。大丈夫ですか？グイグイ行きたいんだけど。自然体なんです。ピーク振り切れちゃう。皆さん耳に注意ですよ。気をつけてくださいね。あ、今ちょっと離れた。えらい、ちゃんと離れた。引きをね、最近学んできました。笑い引きというね、ヒロエさんならではのスタイル。引き笑いもある。引き笑いもある。引き笑いの方がまだちょっといいかな、音的には。はい、そんな、そうですね、そういうコンセプトの番組。そして今日はですね、カフェユニゾンさんでライブがあるということなんですけれども、時間がですね、第1回目ファーストとなってますが、午後の7時30分から、そして2回目が午後8時30分からとなっております。イベントチャージ料などはちょっと無料ということなんですけど。そうですね、一応フリーライブという形で、普段お店の、常連でいらっしゃるお客様とか、観光のお客様とか、いろんな方がいらっしゃるということなので、フリーライブという形で、あとはお気持ちをなんか、いただけたらなということで、投げ銭制というですね、はい、そのドネーションで、はい、お願いできればということで。タイプで、お賽銭じゃない、お賽銭じゃない、お賽銭じゃない、気持ちのこもったね、お布施でもない、ご利益ないですからね、僕ら、ご利益はここ触るとご利益ありますよ、嘘ついちゃダメでしょ、ラジオで嘘ついちゃダメでしょ、ちょっとやりすぎると、そうなんですよ、ひろえさん、ボーカルのひろえさんはですね、張り上がってるんですね、半分、ずらがずれた人になる、ずらとかそういう話、うちの相方の前でしないでもらう、でも下にしっかりたくましく。似た者同士よ、似た者同士。お揃いですね。ずらとかじゃない？ずらとかさ、意味わかんないからやめてもらう。じゃあこれがずらかもしれない。目が泳ぎ出しますよ。みんなこの坊主がずらかもしれないのね。ありがとうございます。こんなに似合う人いないと思いますよ、でも。頭の形切れる。まあそうですね、もうやっぱワイルドスピードで言ったらトレドってわかります？トレドによく。あー、もう静かにしてください。危ない、なんか雑炊層でしたね、すみません。もう重要な、皆さんの宣伝の時間ですんで。はい。はい、ということで、あっという間にちょっとね、そろそろお時間となってしまうんですけれども。あっという間ですね。ございます。もう今日はですね、9月23日金曜日、午後7時30分からと午後8時30分から、はい、カフェユニゾンさんで、はい、三浦さんの、投げ銭式のフリーライブがあるということなので、はい、ぜひね、美味しいご飯と美味しいお酒をいただきながら、はい、素敵なね。ぜひぜひ。投げ銭式っていいですね。すごいなんか和みました、今。投げ銭式ね、なんか素敵ですね。投げ銭式。投げ、こっちも投げ銭せって書いてましたね。まあ、そうですね。大丈夫ですよ、どっちでも。はい。でも大丈夫です。お気持ちで、いい言葉ですね。皆さんもね、金曜日ですから、もう疲れ切った心と体を解放しに、この歌声を聞いてね。ぜひぜひ。はい。どうですか？もしよかったらね。行きたいんですけど、今日、なんとこの時間、僕らライブなんですよ。あー、それは。ごめんなさいね。あ、ぜひぜひ。もう丸かぶりでございます。丸かぶり。ありがとうございます。ページとかもあるので、ぜひエミユラフで検索していただくと、エミユラフさんのね、音源とかも聞けるので、ぜひ皆様に。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。まあ今日もですね、早速来ていただいておりまして、そして新しいアルバムをちょっと。お借りしておりますので、その中から1曲ね、曲をお届けしたいと思います。ありがとうございます。ではですね、よいしょ、曲紹介の方をお願いしてもよろしいでしょうか。はい、
ではあのアルバムタイトルにもなっております、うん、オフホワイトロードをお送りします。ありがとうございます。ありがとうございました。楽しい楽しいひとときでした。ありがとうございます。最初です。この間ライブ会場にですねガレッジセールフォーリーさん、たまたま終わった後だったらしいですけど、たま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 、あとタマコさん、タマコ、お二人で、はい、僕 の、 あの出身中学の後輩だったんです彼女。あ、タマさん、はい、はい、そうなんですね。聞いてる。それ高校ですか。え、高校。あのラサール。何を言いラサール。さすがですね。顔もいいですね。ここでここだけで楽しむこの会話。中中です。中西中。はい。そう、それで僕ゴリさんって気づかずにどこ住んでんですかとかいろんな質問しすぎちゃってみんなに後ですごい怒られて。怒ってないけどね。怒ってないけどね。大丈夫ですか。そっか、ここを負けないですね。ありがとうございました。ちょっとまったりしちゃった。ここにこうちょっとこういう感じにしておきましたね。あ、ありがとうございます。せっかくね。綺麗なちょっと三角フォーメーション。一応もうすぐにバラすんですけれども。どうもありがとうございました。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 来年もぜひ。はい、ああ、嬉しいです。はい、ありがとうございます。今西さんにもよろしく。あの、もしよかったら一緒に写真撮ってもらって。ああ、ぜひぜひ。ぜひぜひ。じゃあ、この写真がお参りしていいですか。時間大丈夫ですか。この曲が1分40秒くらい。早々に。早々に。早々に。バタバタしてるから。はい、じゃあ撮ります。入っている。入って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 る。入あと1分ぐらいあります。大丈夫ですか。今大変だ。それぞれこれ赤でいきますね。あ、大丈夫か。さてではですね、このままねちょっと CM に行きたいんですけど、はい、またねいろいろ差し替えなどがございますので、うん、びっくりした。こんな始まり方ある。え、いやいや、サザンブリーズお届けしていますよ皆さん。いかがだったでしょうか。エミフラフの皆さんは。いいですね。ありがとうございます。ぜひね、今日の19時半から、ね、はい、ユニゾン、うん、そうそう、カフェユニゾンさん、カフェユニゾンさんの場所わかります。お二人、カフェユニゾンさんの場所は、うん、あの、わかりません。はい。はい。失礼しました。あの、カフェユニゾンさんはですね、うんうん、FM ギノワンもあります。はい。ギノワンヒルズ通り沿いにあるんですよ。はい、うん。あ、ギノワンなんですね。あ、そうです、そうです。うん、さっきもギノワンって言ってたの。うん。そうそう。聞いてる、聞いてる。あ、聞いてます、うん、それでですね、記事のシャリマさんとか、あの通りなので、うん、ぜひぜひ、はいはい、カフェユニゾンさん、うん、お時間ある方は遊びに来ていただきたいなと思います。お願いします。はい、それでは一旦 CM でーす。
うわー、ミキサー大変ですね。連絡がありましたので監視させていただきます。お願いします。監視局がですね。何の役でしょうね。監視。何の監視だろうか。あの人じゃないですか。FM ギラの方じゃないですか。じゃないんじゃないですか。知らん、わかんないですよ。連絡これ気にしなくていいですね。悪く言うとエイリアンってさっきの頭の形。ギラの形です。いや、エイリアンより全然じゃないですか。全然良くないですか。ちょっとちゃんとカメラに見せて、うん、いや、いいけどな、形は。ね、全然なんかね、し、渋い、渋いめっちゃいい人たちですよね、ほんとね。もう人柄がいいから、マジで見に行きたくなるわ。成功してほしいな、本当にバカ売れしてほしい。ぴゃーっと天気、道路、交通情報行っていいですか。ぴゃーっと行きますか。じゃあ、たまちゃんさん行きます。あ、行きますよ。さ、時刻は3時37分になろうとしております。なりました。はい、3時37分でございます。うん、FM 機能版よりサザンブリーズをお届けしております。トロピカルビーチに遊びに来ていらっしゃる皆さん、うん、こんにちは。何回するばっかりにちは。もういいよ。いいですか。まあ、ちょっとね、遅くなってしまったんですけど、はい、皆さんに、宜野湾市のお天気、うん、そして道路交通情報ですね、はい、お伝えしたいと思います。はい。はい、今日はですね、すいませんね、今日は9月23日、はい、曇りですね、天気は曇りとなっております、はい、風が、北東の風がやや強く吹いているそうです、うんはい、夕方までね、ところにより雷を伴う場合があるそうですね、ね、ちょっとね、宜野湾市も、なんか快晴って感じではなくて、ね、まあ確かに曇っているので、ね、はい、ちょっとね、もしかしたら雷雲かもしれないのでお気をつけいただきたいと思います、はい、日中の最高気温は30度です、はい、続いて道路交通情報に行きます。はい、現在の沖縄自動車道の様子ですが、うん、沖縄自動車道上り下りとも、西原インターチェンジから北中城インターチェンジの間で工事が行われております、うん、はい、そして沖縄道下り沖縄南インターチェンジから沖縄北インターチェンジにかけてこちらも工事が行われております、はい、さらにですね、沖縄道下り上りともに夜間インターチェンジから金インターチェンジにかけて工事が行われております、うん、はい、そして、下りの方はですね、夜間インターチェンジから巨大インターチェンジまでちょっと長く規制がかかっているそうなのでお気をつけください。はい、はい、続いて一般道です。はい、今ね、混んでないんかなって思いますけど、どうでしょうかね。うあ、ちょっと混んでますかね。ちょっと混んでるちょっと混んでる、はい、ちょっと混んでますね、うん、国道58号線南、あ、失礼しました、北行き大蛇名から伊佐交差点に向けてなんですけど、はい、伊佐交差点付近で一部渋滞が発生しております。はい、南行き伊佐交差点付近で一部渋滞が発生しております。はい、あと県道34号線前原から大蛇名にかけて、渋滞がね、うん、ちょっと長く発生しておりますので。あ、あっちいつも混むんだよな。ねえ、混みますよね、うん、なんで混むのかわかんない。なんででしょうね。一車線ずつだから。あ、だからですかね、うん、特になんか中間に信号があるわけでもないのに、うん、なんでこんなに混んでるのかなってもうちょっとこれじゃ考えますかもみんなで後でね。すいません、解決策をね、うん、練りましょうかね。練っていきましょう。あとですね、国道58号線南行き、うん、牧港からぐすくまにかけて、うん、こちらも一部渋滞が発生しております。はい、はい、この後もですね、帰宅ラッシュなどがあると思いますので、はい、皆さんお気をつけください。はい、気をつけてください。なんかメールめっちゃ来てん。お、ほんとだ。お、ちょっとこれすごいですね、なんかメールめっちゃ来てん。メールめっちゃ来てんって言ってもキャラがいいですか。うん、あ、だけちょっと1通ぐらい紹介してもらって。1通ぐらい、2、3通いきます、うん、どれ行こう。じゃあとりあえず一番最初に来たのは行きましょうね。はいはい、たーまーちゅ、マルバイズのお二人さん、ハウディエグザイルですよね、マルキョビルですよ。はい、最近ふと思い出したけど、周りにこんなやついたのシリーズ、うん、女子が今流行りのスポーツとかを話してると、うん、それ知ってる、実は自分もやってて
と割り込んできて、うん、そこまで上手くもないのにできる風神で専門用語使ったりして喋りまくるやつ、うん、いるでしょ、モテたい発言する人知り合いにいたけど10年近く音信不通にさせていただいてます。あらららら、マルバイズの周りにはいる。リクエストはマルバイズのアカペラで井上陽水安全地帯の夏の終わりのハーモニーよろしく、うん、じゃあ後からやーってことですね。とりあえずアカペラ言っときます。言っときますか。夏の終わりのハーモニーっていう曲がですね、本当に申し訳ないんですけれども、分からないっていうね。いやいや、ちょっと雰囲気でいきましょう、雰囲気で。じゃあ、しょ、しょ、ちょっと流していい。夏の終わりのハーモニー。ありがとうございます。いかがでしょうか、ね、まさかの一応絶対違うっていうのは分かるんですけどじゃあ夏の終わりのハーモニー聞いたことあるんですけど、流れたら分かるって感じ。そう、流れたら分かりましたね、題名自体は分かるんだけど、でも結構井上陽水さんの雰囲気は出せてましたと思う。あ、マジっすか。本当っすか。うん、最近でもね、井上陽水さんよりは、はい、桑田佳祐さんにハマってるんですよ。おー、そうなんです、うん、涙のキス、もう一度。あ、オッケー。ちょっと似てる。ちょっと似てるっていう。なんか、なんて言ってか、あんまりだなとか言えんし、ちょっと似てるから。おー、もうちょっと練習したらいけるな、ぐらいの。40% ぐらい、50ぐらいかな。50ぐらい、あ、結構いいとこ行ってんじゃん。50で満足すんな、お前。じゃあもう一通いきます。メールもう一通いきますか。いっちゃいましょう。どうしようかな、うん、なんかめっちゃ同じ人が4回ぐらい送ってきてるちょっとこれはもうさすがに、うん、読んできましょうか。うん、進撃のめいちゃんさんからですね。はい、魂と補助のマルキオビルのお二人さん、はい、知らない方々にも手を振りお疲れ様ですと。あ、つい1時間前だったかな、はい、サザンブリーズの前の音楽番組で、うん、ラドウィンプス流れてましたね、うん、バンプオブチキンではないのでファンの方に失礼ですよ知ったかぶりはダメですではお仕事頑張ってきます。はい、いってらっしゃい。いらっしゃい、頑張ってくださいね。はい、頑張ってね。本当に知ったかぶりは良くないことですのでね、気をつけていきたいと思います。いや、だって、そうだよね。はい、ありがとうございます。はい、ではここでですね、一つ、とっても素敵なリスナープレゼントのお知らせをさせていただきたいと思います。はい、なんとですね、この応募、今日中いっぱいで締め切らせていただきたいと思いますので、はい、皆さんよく聞いてくださいね。はい、はい、いきます。はい、カフーリゾート、うん、沖縄グランメールリゾートを経営する、うん、KPG ホテル&リゾート様より、うん、とても豪華なリスナープレゼントのお知らせです。はい、恩納村にあります、うん、カフーリゾート付着コンドホテルから琉球バーベキューブルーのランチ券、うん、ディナー券を各一組様、うん、沖縄グランメールリゾートから、うん、和食日本料理店シュナの贅沢寿司三昧ランチ券をペア一組様にプレゼントいたします。ご合計してなのでペア三組様にですね、はい、とっても素敵な美味しい高級のレストランのお食事券が当たるということでございます。はい、やったぜ。はい、上がるね、はい、応募しようっと琉球バーベキューブルーの魅力は、うん、ホテル最上階から望むパノラマ風景と、うん、朝から夜まで楽しめる上質なお肉を使ったメニュー、うん、そして和食、うん、日本料理店シュナの寿司三昧プランでは職人さんが目の前で握る極上の一貫を心ゆくまで堪能することができます、うん、はい、はい、ご希望の方は番組へのメッセージとお名前、ご連絡先、そして、どこのホテルの、どこのレストランのチケットが欲しいかを明記の上、はい、うん、今日いっぱい、今日いっぱいに、させていただきます。今日いっぱいまでに FM ギノワンまでご連絡ください。お願いします。はい、メールアドレスは797@fmギノワン.com、797@fmギノワン.com、電話、ファックス番号は098-943-0094です。はい、はい、なお今回のご応募はチケットを FM 沖縄まで取りに来ることができる方か、着払いでの郵送が可能な方とさせていただきますので、はいはい、ご了承ください。お願いします。ふるってご応募いただきたいと思います。うんうん、こちらもね、いっぱいあった方が阿弥陀くじの死骸がありますので。本当ですね、うん、これ僕らも応募可能っていうことで大丈夫ですか。全然全然。おお、ちゃんと番組へのメッセージ添えてください。 OK です、 OK です。いつも聞いてますってやろいやいやあ、いつも出てますでしょ、うん、あ、いつも出てます。いやー、寿司三昧したいなね。寿司三昧めっちゃいいですよね。いいですよね。本当に、ホームページ見させていただいたんですけど、はい、
あの回らないお寿司屋さんがあるじゃないですか。ありますね。あの回らないお寿司屋さんの向こうに立ってる店主の方が、うん、こう一貫一貫何々ちょうだいって言ったらこう握って出してくれるみたいな、それで食べ放題なんですよ。もうびっくりですよ、びっくり。すごい、うん、なんかお腹いっぱいでももっと頼み、うん、頼んでしまいます。そうそうそう、頼んでしまいますよね、うん、あと茶碗蒸しも食べたいな、あ、茶碗蒸し絶対美味しいって。茶碗蒸しいい、ね、私聞いてもでもこの店員さんは回らないんですよね。回らないですよ、うん、回らないお店ですからね。そうそう、回らないお店ですよ、うん、なんで店員さん回らそうしろ回転寿司でも店員さん回らんだろ、うん、あ、そっか、そうです、うん、そうですよ、はい、ちょっとよくわからない発言ポロッとね、よくわからないってもうちょっと文句言ってましたけど、いやいやいやいいよ、あ、いいですか、いいよ、全然いいんだな、心広いからですね、はい、うん、待って、滑ってる、笑ってきてますよ、滑ってんわ、なあ、滑ってないよ、何言ってんの、うん、変なの、思い通りですよね、うん、思い通り、うん、こっちやりたい通りやってるもんな、しらればね、頭の回転早いよ、あ、自分で言うな、回らないけど、おっ、あ、ほんとだ、滑ってる、あいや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 、まあとりあえずね、うん、素敵なリスナープレゼントを発表させていただきましたので、はいはい、皆さんぜひぜひご応募いただきたいなと思います、うん、お願いします。もうあ、CM ね、もう一個あるのでちょっと CM を先に挟まさせていただきたいと思います、うん、はい、俺をどうしたいんだ、ミノゴン。教えてくれ。今日じゃあ、ライブの宣伝も一時間ぐらいですね。そうですね。なんか、余裕がないといけない。トロッパのこと言いたいので。トロッパ、こっちで。めっちゃカレーの匂いしません？しますね、うん、今びっくりするぐらいしてますもんね。なんだろうか、一応カメラに向かってたら音楽それじゃないだろ、ギャン、なんだっけ、なんか正面から見れないからこのツイキャスで見ちゃいますね。せっかく本物がこっちでやってるのに、本物っていうかツイキャスで見ちゃう、実物で見れるのに。チャレンジ成功ってでも言ってますよ、これ情けでしょ。自分の神本じゃないわにあれしてるんじゃない。時刻は3時49分を回っております。もうあっという間にエンディングが近づいてきたんですけれども、もうこんな時間か。寂しい、はい、あ、お二人からね、あの、はい、宣伝があるということで、はい、よろしくお願いします、はい、本日、はい、10月、あ、9月か、23日、まね、うん、金曜日、ね、すいません、こちら今日ですね、夜の7時から、はい、あの吉本沖縄花月にて、うん、若手ネタランキングバトルのね、はい、吉本ウチナーライブこちらありますので、よろしくお願いします。お願いします。僕らもね、うん、出てますので、はい、ぜひお願いします。前売りが1000円、うん、まあ、当日1200円となってまして、うん、まあ、今日当日なんですけれども、そうですね、この前売り券僕らまだ持ってますので、うん、連絡いただけたらね、しかもですね、うん、買い取れますので、はい、前売り券ですと、うん、安いしね、うん、あの握手とか、うん、あのサインとかも、うん、できますので、いや誰が欲しいパソコン。
あ、そうなんですか。でもそんな特典がいやないですよ。ないな。ないです、ないです。そうなんです、うん、勝手に言ってるだけでございますから。ね、いや、今ならね、僕とあの、うん、一緒に写真も撮れますんで。いや、誰が撮りたいわって、だからお前と。うん、ここ空いてますよ、的な。そうそう、あ、やばいやばいやばい。バレた、元ネタが。おいで。うん、違うでしょ。もうね、一応もうそう、まあ写真とかは全然一緒に撮らせてもらえるんですけど待ってください、なんでこの第2ボタン開いてるんですか。なんでお前こんなボタン開けてれば、ボタンあのサファリっていうファッション誌見て、うん、ちょっと真似してみたの。閉じてもすぐに問いさせてもらうわ。じゃあいいよ、グリーンノートのなんか同期の終わり方やらんで。はい、ありまして、はい、であとですね、うん、これまだ先なんですけれども、はい、10月の29日、うん、土曜日にですね、はい、我々マルキオビル、はい、初のですね単独ライブをやらせていただけることになりました。はい、ありがとうございます。ありがとうございます、うん、ありがとうございます、うん、ね、時間は16時から17時の1時間となってまして、こちらもね前売りが1000円で当日が1200円になってますので、はい、ぜひあの連絡をいただけたら、はい、我々大量にチケットを持ってますので、はい、うわーんと渡しますのでね、よろしくお願いします。たくさんね、はい、人を連れてきてくれたらありがたいです、うん、お願いしま す, お願いします。何曜日でした。土曜日。土曜日、うん、土曜日だったらちょっと行けるような気がする。うそい、来てるよ。10月の29日の土曜日、ちょっと、はい、書いておきましょうね。お願いしますありがとうございます。どうしよう、はい、サインとか欲しいですか。いや、いいよ、だからチケットの話はさっきもやったんだから、うん、サインは、うん、いつでももらえるかなってことで、うん、やっぱコウスケ翔平は酔い止まり、やめれ酔いとか言うな。いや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 、一応目指していきましょう。酔い止まりってどういうことよ、うん、だからよさあでは FM ギノワンからもね、一つお知らせをさせていただきたいと思います。はい、今年も開催されますトロピカルビーチミュージックパーティー、うん、略してドロバあのなんか言っといてもらっていい。そ う,、ね、そういうのやるんだったらあのなんか打ち合わせしてたみたいな感じで進めないでびっくりする。すいません、ね、ありがとうございます、うん、乗っていただいて。ドロバ一人だとできないからなんかね、こう人がいるときはちょっとやらせていただこうかなと思って、はい、まあこのトロッパがですね、明日9月の24日25日行われます。明日、明後日ですね、うん、はい、ライブ、マリンスポーツ、フードコート、うん、じゃんけん大会、アームレスリング大会、はい、そして花火大会と盛りだくさんなお祭りとなっております。うん、楽しいがいっぱい。本当、うん、メインステージの司会はFM ギノワンでもおなじみのナオピンさんが土曜日に担当して、はい、日曜日は久高真理さんが担当します。 FM ギノワンでもですね、このトロパのライブステージの模様を生中継させていただきたいと思います。はい、トロパ特番は明日明後日24日25日の午後6時から午後8時まで放送しますので、はい、皆様ぜひお聞きください。お願いします。お願いします。そしてね、もう一個ちょっと個人的なお知らせがあるんですけれども。何ですか。あの、明日明後日結婚する。うんうんあれだあれだ、エイサーだ。あー、まあちょっと近いですね、はい、ちょっと近い。明日明後日琉大祭がございます。はーい、琉球大学の、はい、学校祭がございまして、うん、朝の10時から午後8時頃まで、うん、はい、琉大の中がですね、開放されておりまして、いろんな出し物とか、うん、こちらもフードコートというまあ屋台とかね、うん、そういうのもありますので、うん、ぜひぜひ皆さん足をお運びいただきたいなと思います。はい、まあ、ちょっとね、声かけていただいたら琉大の中案内しますよ。おーかそうそうします。うわ、明日は別の仕事だ。あ、いや、あ、まあまあまあ、終わったらすぐ来ますわはい、お願いしますこちらは花火が、トロピカルビーチは、はい、トロパは花火で終わるんですけど、うん、琉大祭は我らが法政エイサーが毎年締めをさせていただいておりますので、うんうん、さすが、はい、ぜひぜひ、はい、うん、ね、すごい、もうみんなこの2ヶ月間すっごい頑張って練習してきたので、うん、はい、その模様をぜひ見ていただけたらなと、本当ですよね、うん、思います。お願いします。はい、うん、よろしくお願いします。本当に思ってる、はい、じゃあやってる本人たちはさ、まあまあまあ、なるほど、ね、極まってというか、そうそうそう、ないかとか決めつけるな、いろいろとさあ、ということで、うん、もうあっという間に終わりの時間でございまーす。あーさあ、ね、早かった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 ですね。早いですね、本当に。1分ほどなんですけれども、うん、エンディング曲はですね、うん、スーパービーバーのらしさを聴きながらお別れしたいと思います。はい、また来週もですね、FM ギノワンのサザンブリーズはトロピカルビーチから放送していきますので、はい、どうぞよろしくお願いします。お願いします。それでは今日の担当は FM ギノワンの神田玉樹と、はい、吉本沖縄マルキオビルコウちゃんとショウちゃんでした。
ありがとう。さよなら、ありがとうございます。また来週お願いします。また来週みたいな感じで。はい、あ、すみません、いやいや、もう全然待ってし、エコザイルさん、ありがとうございます。チケット温めてください。うん、え、前売りだったらチケット温めてください。あ、もう、任せてくださいよ、うん、温める。で、もう銀のおたるさんもね、これでも心の中では応援していますと、うん、できるかわからん、確かにそうですよね、うん、ライブ見に来たことないんですから。うん、頑張ります、お願いします、はい、お願いします。あ、レイ、あ、みのりさん、チケット温めておきます、ありがとう、うん、はい、うん、他にも、なんか、あ、ライアンさんが、うん、こんにちはってよ。あ、これは俺たちんじゃないか、チャラい AKB ファンさんにか。はい、チャラい AKB ファンさん、ありがとうございます。リスちゃんだよさんもありがとうございます。うん、ということでですね、依頼はコメントいただきました、はい、メールの方もなんかたくさん来てたんですけど、申し訳ないです、申し訳ない、すいません。いや、皆さん、本当今日までなので、おちくらぜひ送ってください。おちくら送ってくださいね。チャラい AKB ファンさん、昨日もありがとうございました。今日もありがとうございます。昨日、FM コザで、うん、あの、トライドライブ、僕ら同期だけでやったんですよ、うん、はい、3組しかいないんですけど、まあ、僕ら同期、うん、で、と僕らとボンジョルノットもいて、うん、はい、うん、それでやりました。もうお祭り騒ぎ、まあ、チャラい AKB ファンさん、ごめんなさい、読めんかったか、うん、本当に申し訳ないです、すいません、ごめんなさいね。そう、読みたかったぜ。今読む、うん、そんなことある、うん、あ、あった、すみません、今読みますね。じゃあ、ヘイヘイ、たまちゃん、マルケビルのこうちゃん、しょうちゃん、サザンブリーズをお聞きのリスナーの皆さん、こんちーす、こんちーす。はい、テーマフリーってことで、運動会の競技で困ったこと。俺はっすね、騎馬戦の競技が好きですが、困ったことは一番上に乗る人が、うん、体格のいいやつが乗って、それ逆だろう、普通軽い人を乗せるべきですが、がっしりしてるからなかなか向けないぞと思ったら、体重が重すぎて下のやつが重さに耐えきれず崩れてしまったぜと。これが困りましたね。以上だ、たま、きよ、整いました。運動会にターマー必要とかけまして、サザエさんと解きます。その心はどちらも玉が出てきます。以上です。おなるほどね、玉ちゃんと、あの、玉投げみたいな、玉入れみたいなことですよね。こんなさ、たまたま言われたらさ、うん、たまんねえな。おい、おりゃ、あしゃあしゃ。ごめんなさいね、すいません、今読んじゃいました、ありがとうございます。あんないいメールね、うん、すいません。じゃあまたよろしくお願いします。お願いします。また来週ね、よろしくお願いします。ありがとうございました。